はい。ですね、久々にこのスティックミラーペン、スティック違う、マジメタリックアートペン全然違った。ツーウェイメタリックアートペンの、アートのご紹介を少ししていきたいと思います。ちょっと真っ昼間ですが、お時間ある方ぜひご覧ください。はい。で、今日ですね、お見せするのはこのペンです。あとこういうメタリックの筆ペンタイプと、こういう細いアートペンタイプがある2種類のタイプの筆先で、水彩アートみたいな、まあ、ニュアンスアートみたいなことが簡単にできるんですが、ニュアンスアートだけじゃなくて、まあ、これもニュアンスアートっちゃニュアンスアートかな、うん。前回ご紹介したどこかな、 IGTV で保存してあると思うんですが、あった。こういう、まあ、彫刻みたいなアートを前回お見せしたかな、見た方がいらっしゃるかなと思います。まあ、これはなんか小花柄みたいな、なんだろう、食器の柄とかなんかそんな感じの、浮き彫りみたいなイメージで作ってます。でもすごいね、平たい感じです。で、わざと綺麗に拭き取らずにちょっと色を残すことで、こうアンティークっぽい仕上がりになっていたりとかしてます。近いのがこの辺ですね。この辺、まあ、一緒の描き方、作り方です。まだよく分かんないなっていう方はぜひ、IGTV ご覧ください。はい。まあ、色違い、うん、まあ、いろいろ遊べますって話はい。じゃあね、ニュアンスアートみたいな、もうほんとまさに水彩画みたいな感じのお花のデザインをしていきます。まあ、絵の具の感覚で使っていただけるんですが、はい、うん。あと、ちなみにこのラメはケーキジェルですけども、このにじんだニュアンス柄みたいなのも、ツーウェイメタリックアートペンで描いてます。あと、あっという間にできちゃう。うん。じゃあね、お見せしていきたいと思います。はい。もうすでにこれはベースカラー塗ってマットコートをかけてます。ベースカラーはフルーリアの M66 番を塗ってます。なんかちょっとスモーキーがかったグリーンですね。ウォーターグリーンというカラーです。はい。で、大事なのは水が必要です。水、ダッペンディッシュに入れています。はい。あとは、絵の具用の筆が必要になりますので、これはですね、ちょっとロゴが消えそうなんですけど、スペースネイルの猫筆白猫玉筆みたいな名前のやつですね。絵の具用の筆です。はい。あ、こんにちは、博多っ子さんはい。じゃあね、やっていきます。で、何の色でいこうかなと思うんですが、じゃあ紫とブルーでいこうかな。はい。で、どっちでもいいです。筆ペンの方使ってもアートペンの方使っていただいても全然構いませんで、ちょっとやり方ご紹介していきますね。なんかこんな感じ
もうなんか V じゃなくてもいいんですけどね、ちょんちょんでもいいんですけど、こうやって書いたら、お水をつけた筆を、お水をつけた筆でこう花びらの形に溶かすというか、で花びらの真ん中の方にたまりを作って、もうこれで終わりです。で、手が早かったら、そうですね、2本ずつとか3本ずつとかこう置いてっても構わないんですけども、完全に乾いちゃうとなかなか水で溶けづらくなるので、まあ手早くやれるんだったら、こうやって2本同時にとか3本同時に、うん、とか置いていただいていいと思います。で本当にね、なんだろうな、なんか何かの形を規則正しく描こうみたいな感じじゃなくて、なんとなくお花の真ん中が濃くて周りに行くに従って、こうなんかじわーって消えてくといいなみたいな感じで描いてください。うん、はい。お、シンディーさんとリリーさん、はい何をはせよと、中国かな、ニーハオかな、はい。でその間に、うんと、じゃあこっちも書こうかなと思うので、ちょんちょんって書いて、ほんとちょんちょんです。なんかね、そうね、つけすぎないのが大事ですかね。ほんと一部、めっちゃこれでめっちゃ伸びません？こんな感じ。なんか境界線をぼかしていくのが、まあニュアンスフラワーみたいなのにおすすめかなと思うので、花びらの外枠までがっつりがっつり描くんじゃなくて、こんな感じで、うん、こんな感じこんな感じとしか言いようがないんですけど、まあニュアンスアートなんでね、こう何をここにはっきり描きますっていうこともないんですよね。なんでバランス見ながらとか、色合い見ながらとか、配置を見ながら、あとはね、単純になんかこう花びらと花びらが重なったこうオーガンジーみたいな、オーガンジーってね、あの透ける布みたいなやつで、こう花びらと花びらが重なった感じを出すと、より動きが出るんじゃないかなと思うので、はい、こんな感じ。うん、はい。あ、こんにちは、R ネイルさん、 AR よし、こんな感じですよ。ほんとにじませてじわーっとさせるけども、花の中心はなんとなく合ってるような感覚です。で、あー濃すぎるなっていう時は、なんか吸っていただくと、こんな感じで、あのよりまだら模様になりますので、本当ね、うん、そうね、決まった特に描き方はないので、真ん中が濃くて周りにじわーって広がっていけばもういいんじゃないかなと思います。はい、うん、本当一瞬じゃない？ちょっとこれ親指のチップなので若干デカめなんですが、いっぱい描けちゃうけど。でこの筆使いがね、ポイントです。ちょっとまあ何回か練習してもらうと、あーって水の配合だとか分かると思うので、うん、ちょっと 何個かね練習してみてくださいね。はい、うん。で今使ってるのはこのブルーの方が、まあ、この左の青い方で、紫の方がこの右側の方です。でも、もちろんなんですけどね、あの水彩なので水に溶けます。当たり前ですけど、水彩なので、なので、うん、花びらこう重ねるときは下地が乾いてることを確認して、こう上に伸ばしていただきたいですね。わかりましたやり方結構ね、寝かせてる筆をちょっと横から見せましょうか。べちゃーって寝かせて一気に
書いてます。筆を立てて筆先で何かしてるわけじゃなくて、この猫筆をあえてこの角度で読み進めますね。なんかめちゃめちゃ面でこうやって伸ばして、好きな形に伸ばして最後中心に集めるみたいな感じで書くと、こういうぼやっとした感じになるので、こう筆先でちょこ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 ってやると、あのムラがすごいことになってしまうので、まあそうで、ムラにしたかったらそういうやり方もありですが、でわざとこういうニュアンスフラワーみたいなのって、なんかね、やけにこう大きい花びらとかを作った方が動きが出ます。なので今ちょっと光って見えないかもですけど、めちゃめちゃ下の方に、まあ、大きく広げて、均等の花じゃなくて、なんだかなみたいなもやもやさせてくださいね。はい、じゃあこっちが紫が集合しすぎたので、ブルー1枚つけようかな。でこういう風にちょっと V っぽく置いてるのは、このお花の中心が分かりやすいようにです。こう分かったかな、こうやって三角に広げるみたいにしていくのに、印になりやすいからですね。ほんとチョンでいいですよ。あの肌の形に輪郭取ったりすると、もうニュアンスアートにならないぐらい濃くなってしまうので、こうやってかけちゃうぐらいですよ。めっちゃ消費量少ないなって思ってください。はい、まあ、こんな感じいいかな。なんかもう梅雨っぽくなっちゃったな、色がね。で今度こっちのアートペンの方を使いましたが、まあほんとどっちでもいいです、好きな方で構いませんよ。はい、ここはなんとなく紫を入れるだけ。はい、これでもう終わりでいいんじゃないだろうかはい、じゃあね、この後にもう1パターンお見せしようと思うんですけど、まあこれはこれで完成させちゃいますね。はい、でお花の真ん中に使うのは茶色、フルリアの M01 番を使用していきます。結構どうでしょう簡単にできる気がする。アートペンと筆ペンの違い、アートペンと筆ペンの違いは、まあ形状ですね。本当筆ペンだと当たり前ですけど筆になってて、アートペンだと強弱のつかない、もう本当ボールペンみたいな、ボールペンよりちょっと太いかな、 0.8 ミリなので、1ミリよりは細い線が描けるので、均等な線が描きたかったらアートペンの方をおすすめしますし、まあ、今みたいにどうせニュアンスみたいに溶かすんだったら、もう正直どっちでもよくて、どっちかな。ちょっとさっき私アートペンで落書きしたやつがあるので、それ後でお見せしますね。お花の真ん中にこうやってちょっとねポイントで入れると引き締まりますね。はい、どこ行ったかな。ちょっと可愛くないですよ可愛くないけど、なんだろうな、テキスタイルって分かります？なんか北欧柄とか、なんかそういうラインアートみたいなのするときに、多分こういうのはもう線をひたすら描きたい時にアートペンの方を使って、いろいろもう本当落書きしていくみたいに描いていただくといいんじゃないのかなと思います。
はい、こんな感じですよ。で、よいしょ、ホワイツ、あ、めっちゃドアップ。ホワイト入れなくてもいいかなと思うんですけど、ちょっとまだね、暑苦しい気候が、全然今日暑くないんですけどむしろ寒いんですけど、そうね、来週また30何度って言ってるんで、もう一回夏が来るのかなって感じなので、秋冬だったらもうこれで終わりますし、まだもうちょっと暑い時期が続くなみたいな感じだったら、ちょっとこうホワイトを光っちゃうかな、いいかな、ホワイトをちょっと真ん中に点点点って入れてあげると、ちょっとだけ涼しげになります。いや、今日本当なんかね、半袖で来たんですけど、若干肌寒い感じですこちらは。うん、こんな感じですかね。黄色とか入れてもいいと思いますよ。うん、はい。で、今書いたのがジェルですね。もう一個別バージョンやっていきます。茶色とお花の真ん中に入れた茶色とホワイトが、ジェルで描いてます。こんな感じ。うん、はい。あとはここホログラムだったり、まあ、ラメとか散らしてもいいと思います。こういうケーキジェルというかラメ散らしてあげると、これ多分ねめっちゃ合います。CA032 と組み合わせていただくとめちゃめちゃ綺麗な気がするので、ちょっとだけ入れようかな。この色だいぶ使ってますね。こういうラメはあれですよね、何色とでも喧嘩せずに合ってくれますよね。色が主張しない感じなので、はい、うん、はい。で、このままマットコート重ねていただいてもいいですし、よいしょ、今日はツヤ出そうかなと思いますので、ノンワイプで仕上げちゃいます。ちょっとチップなんで一気に乗せちゃいますね。まあ、このシリーズは今、土台を、どの色？土台をね、この色でフルーリアの M66 番のこのくすんだグリーンにしてるので、まあこういう色になってますし、例えば、白を背景に描くと紫だと、まあ当たり前ですけどより綺麗な紫に発色すると思います。うん、はい。同じ紫でもベースカラーが変わると、よいしょ、ここに載せようか。同じペンでもね、このベースカラーが変わるとだいぶイメージが変わるんじゃないかなと思います。めっちゃドアップもうほんとこれはニュアンスアートのお花なので、こうしっかり描くっていうか、もう滲んだアートを無理やりお花に見せるみたいな感じなので、まあ、このお花の中心部分を捉えるのが、そこだけ大事ですかね。花びらの大きさとかもう重ね方とかも全然自由で構いません。均等じゃない方が何だったら綺麗に見えますので、うん、このランダムなアートでもこうお花に見えるような中心合わせるっていう鉄則だけ忘れずに、じゃあもう一個やっていきますよ。はい、うん、じゃあ今度はちょっと電気がチカチカしますかね。大丈夫かな。これもでかいな、いいか
また親指になっちゃった。そう、このスティックミラーペン、スティックミラーペンじゃないこれ、メタリックアートペンですね。この2way タイプのメタリックアートペンのいいところは、もう何よりね、パレットがいらないってとこです。例えばこれが水彩絵の具でだったりすると、パレットが必要になったり、すると思うんですけども、もう直接爪の上にペンで直接乗せて、で水でじわっとさせるだけなので、まあそういう、まあ一手間減らせるのかなと思います。はい、じゃあ今度はちょっと渋めというか秋冬な感じでいこうかなと思うので、この何色って言ってましたっけ、私が勝手にピンクゴールドって言ってんですけどローズゴールドとかなんかそんな感じだった気がします。ちなみにアート変えると、まあ、まだちょっと早いですけどね、もみじみたいな、ちょっと汚れたっていうとあれですけど、こうくすんだようなアートをする場合はこういうテイストも可能ですよ。前回と同じやり方、これと同じやり方ですね。ということで、はい、じゃあもう一回いきますよ。はい、ありがとうございます。ブロンズでしたブロンズでした。そう、こういう始まり V にすると多分ね、中心が分かりやすいです。でこうやって広げて、あともうほんとどんな形に広げたっていいんで、この中心だけ守る。で、あ、水やりすぎたなと思ったらこう吸ってもらってもいいし、あのこうちょっと乾くの待って、あえてムラを楽しむのもありですね。はい、アート描く前は拭き取りしてからアートペンで描いてますか？アート描く前、今日はこれはベースカラーをまず、まあ、ベース塗ってくださいね、人だったら。ベースジェル塗って、ホワイトパールみたいな色を塗って、で、マットトップを塗ってます。ノンワイプマットジェルを塗って、完全硬化して、まあ、これはノンワイプのマットなので、拭き取りもいらない、まあ、未硬化が飛んだ状態になってます。なので未硬化ジェルがあるとこういうのって描きづらいですので、ぜひ未硬化ジェル、まあ拭きと、マットコートで、例えば未硬化ジェルが出るタイプだったら、拭き取ってから行ってくださいね。はい、この辺にしよっかな。よいしょ。いやもうほんとムラを楽しむアートなので、こうめちゃめちゃ消えちゃったみたいなのだったり、なんかあんまり広げないぞみたいなものだったり、こうやって差をつけるといいです。なんか あっちが大きかったらこっちちっちゃくするとか、そういうランダムさをめちゃめちゃ出してみてください。そうですね、ウォーターカラーですウォーターカラー、こういうやつ。まあでもあれですよね、水彩アートでこういう形状って結構珍しいんじゃないのかなって思いますけどね。あとまあ便利、ほんと、あと安いここ結構大事じゃないですか。このお花の中心をこう濃くして、でぼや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 って広げていく、こんな感じですよ。ちなみにこのチップスタンドも、この
メタリックアートペンを販売してる WSPT ジャパンさんでご購入いただけます。なんかいろんなねチップスタンドがあって面白いのでぜひちょっと覗いてみてください。馬とかあるから。よいしょ。そう、馬の頭に両面テープ貼るのが若干気が引けて、馬はちょっとまだデビューしてないですが本当ちょこっとですよね。ちょこっとお花の中心部分に置いて、それをこう筆でこう境界線がわからないように広げてる感じですね。うん。でこのブロンズめっちゃいい色じゃないですか。なんか個人的にすごい大好きなんですけど特にこの秋というかこれからの季節はとりあえずこの色使うと秋っぽくなるんじゃないかなと勝手に思ってますが、よいしょ。でこうちょっと重なった部分を出して、こっちはなんかもうじわーってしちゃう、なんだろうみたいなはい、うん。色変えてもいいですよね。例えばブロンズとこのゴールド合わせたりしてもいいと思うし、本当ブロンズはブロンズだけでやっても無難にいいと思います。でこういう水彩アートのいいところは、あと同じ色になんないんですよね。同じこの水の溶け具合というか、筆のこのじわじわじわってこの溶かし具合によって濃くもなるし薄くもなるし、濃かったらあやだやだと思ったらこうゴシゴシこすればいいので、うん。あと水のたまり嫌だったらこう吸い取ったりしてね、こういうなんだろう枯葉感みたいなのがもうそれが味、もうそれが可愛いみたいな感じです。あとは何でしょうね、あとね多分ねパレットに絵の具出して描くより簡単だと思います。鉛筆でこう印つけるみたいにやって外側に広げてるだけなので、バランスの失敗とかがあんまりないんじゃないかなって気がしますね。うん、可愛いですよねこれでね可愛いと自ら言う。うん、いやいいでしょこれ。よいしょ。でこの溶かし加減はぜひ皆さん、あお水このぐらい含ませるんだなみたいなのをちょっとこう、そこはご自分の配合なのでね、うん、ちょっと検証してみてくださいね。はい。で1分ぐらい経ったらもうこうビシャビシャの状態でもしっかり乾きますので、まあ、1分経ってもまだビシャビシャだったらそれはちょっと水多すぎかなと思いますので、はい、見直してみてください。はい、あ、いつ発売ですか。これねもう全然とっくに出ております。8月1日かなに出てまして、もう前回なんだっけインスタライブでご紹介させていただいてたんですけど、そうこのメタリックアートペンが意外と楽しいというかアートの幅がめちゃめちゃ広くて、はい、ご紹介してます。もうね発売されてます。6色セットで、会員価格だと2500円、めちゃくちゃ安くないですか。やっぱり表と裏あるんで、はい。でこれはですね WSPT ジャパンさんでご購入いただけます。この辺ちょっと抜け感が出ちゃうので周り溶かして、うん、馴染ませる。はい、いやもうこれで終わりですお花の真ん中にスタッツとか、まあ、ラメとか入れてもいいでしょうし、先ほどみたいなやり方でもいいと思います。
で、こういうケーキジェル、まあ、ラメだとね、お花の真ん中にラメ入れたりしてもすごい可愛いと思いますし、まあ、ラメ入れるのは皆さんできると思うので、うん。ジェルでお見せしていきます。またさっきと同じです。M01 番使用していきますね。で、使う筆は、これもアンギュラーブラシ、ショートアンギュラーです。斜めにカットされてる筆を使っていきます。安い。安いですよね。これ本当安いと思う。ちょっとびっくりしました、最初聞いたとき。いいんかなみたいな。そう、一本単価にするとめっちゃ安いでしょう。裏表あるんで、文字とかもね、書けます。これはですね、フルーリアです。フルーリアジェルのショートアンギュラーブラシですね。ちょっとだけパレット見ていただいて、筆先を平べったく整えたら、筆先に M01 番ですね、チョコレート色を、よいしょ。取って、でこういう感じです。でちょっとあんまりはっきりするとなんかこのニュアンスアート台無し感が出ちゃうので、これもこう中心からちょっと広げていくと、はい、こういうニュアンスの続きのアートが出せます。うん、かわいい。自画自賛。でこれもですね、今回ホワイトに見えると思うんですけど、P32 番です。これもフルーリアジェルなんですが、ね、真っ白じゃないんですよ。ちょっと黄色みがかった感じのパールが入っているお色をのせていて、そう、白だとねちょっとなんつうのかな、綺麗すぎる画用紙、真っ白い画用紙に描くみたいになるとちょっと指先に馴染みにくくなってしまうので、この肌のトーンに馴染みやすくするために少し、はい、少し、黄ばんだホワイトパールをのせてました。あれね、水彩の筆はですね、これはねスペースネイルのものです。S があるんです、本当。スペースネイルの名前がいつもうろ覚えで覚えてないんですけど、白猫玉筆とか白猫玉って入れてください。TAT さんとか、あとどこだろう、あの ディーラーさんで販売されてます。うん、はい。勝手にうなずく。はい、こんな感じですね。この同系色だけで終わるのも綺麗ですよね。で、ちなみにですね、アート筆、今筆ペンでもアートペンでもどっちでもいいんですけどね、例えばこういうアートペンは、そうね、なんでしょう。ラブって書きそうになる気持ちを今止めてるんですけど、なんて書くかなと。こう例えばこうなんか文字を書くときに、A の次思いつかない。そのままこうロゴみたいなのを入れてもいいと思いますし、こうやってはっきり書ける、本当ボールペンとかマジックで書くみたいな感じで、しっかり書けますし、あとはもういろいろ本当こう おもちゃっぽくというか、囲ったりなんかフレンチみたいに、めっちゃ言わない、今こう適当に遊んだりだとか、あと何、もう何でもできる。でちょっとこのあとテキスタイルみたいなのを書いて終わろうかなと思います。
はい、でちなみに失敗したら、アルコールで拭き取っていただくと綺麗にこうやって落ちますので、エタノールつけて拭き取ってください。でこれはじわってさせるときはエタノールでもできるんですけど、水の方が綺麗にじわっとなじみますので、ぜひ、そうですね、お水でニュアンス柄やるときはお水がおすすめです。でマットコートでも可愛いし、まあ本当ツヤありトップでも可愛いし、そこはお好みで。なかなかね、水彩絵の具でこんなに綺麗にいくのって実は難しいんですよ。ブラシワークだけでいろいろやんないといけないので。でこれは鼻の中心にちょんって置いてこう伸ばしていくだけなので、バランスの取り方がすごい簡単ですね。はい、そう、このね、鼻と鼻がこうにじみ合って消えていくみたいな、そういうニュアンスがすごい好きですね。よいしょ。水彩でエッジまで描くとトップから剥がれやすい感じがするのですが大丈夫でしょうか。水彩、これ水彩なんですけど、例えばですよ、例えばなんかチップないかな、例えばこうやって全面塗りするとそれは剥がれやすいと思います、もちろん。ただ、今みたいなやつってこうちょんってやったやつを薄く伸ばしてるだけなんですよ。なのでアートとしての厚みはほぼなくて、本当絵の具をこういう風にこっち半分めっちゃ剥げると思います、こんなことしたら。そうじゃなくてこうじわって溶かして、特にこの端っこの部分に当たる部分にはこってりこう原液というかが当たらないようには配慮してますので、こういうにじみ系のニュアンスアートだったらもう本当全面に、全面じゃないけどね、今もこんな感じで描いていただいても、例えばこういう風に描いていただいても先端からとかキューティクル際から剥がれやすいとかっていうことは本当全くありませんので、安心して使ってください。これはまずい、これこれでフレンチ塗りましたっていうのはまずいですよ。はい、あ、徳永先生このよいしょ、メタリックアートペンで遊ぶ回ですよよいしょ。はい、まあ色違いですね。さっきのどこ行ったっけな、あ、ライトに入ってた。はい、ありがとうございます。これちょっと見にくいかな、まあでもね、すごい綺麗なんですよ。こんな感じ、ニュアンスフラワー水彩アートのやつ。いや本当ね、水彩アートでこういうにじみ柄やろうと思ったら思ったようににじまなかったっていう人めちゃめちゃ多くないですかで本当このペン使うと本当に簡単になじみますので、ちょっと騙されたと思ってやってみてください。本当ジェル1色分ぐらいの6本セットでそういう値段しかしないので。あ、そうそうそうはい、儚い感じの繊細なお花確かに儚い、秋冬って感じじゃないですか、儚い感じ。まあでも年中いけるかそう、基本的にね、私なんかバキッとした感じよりこうなんか優しいテイストのお花のアートが好きですね。これはちなみに全然ただのハンドペイントですね。これもそのうちやります。よいしょ。そうで、これね、そうなんです、メタリックカラーのみなんですよ。メタリックカラーのみだけど、そんなメタリックしてないですよね。なんかメタリックをニュアンスアートに使うことで、むしろこうなんかツヤなんだろう、ギラギラじゃなくて、本当溶かさなければこういう超メタリックみたいになるんですけども、
そう、こういうあのニュアンスアートにするとこのツヤ感がとってもメタリックの粒々がすごい綺麗に残るので、なんだかおすすめです。はい綺麗ですよね。いや本当綺麗なんです、このブロンズ。ブロンズ大好き、まあ、全色大好きですけど捨て色なし。よし、うん、ということでハンドペイントを、あんま私ねあんまやんないんですけどこういうの普通に描きます。なんかテキスタイルみたいなやつ、ペンです、ただのペン。なんかイメージ的にはイケアってわかりますなんかイケアにありそうなクッションの柄みたいな、北欧テイスト、なんかカラフルなカラーがいろいろあって、うん、そこをなんかはっきりした輪郭で囲う、あれだ、あとあのマリメッコとかも一緒ですよね。マリメッコに見えてきた今、適当に私が今何も見ずに書いてるのでマリメッコとかお手本にして書くと可愛いんじゃないですかね。こういうのも好きな人好きですよね、ぼかさないアート。全6色あります。今ブロンズを使ってます、さっきのニュアンスに使ったやつ。あとなんだろうな、なんかまだやってないですけどドラえもん描きたくなりましたね、これでねドラえもんとか、なんかクレヨンしんちゃんとか LINE でいけそうじゃないですか。うん、こんな感じ、もう終わるもう終わるみたいな感じです。はい、でこれを溶かしてもできますよ。こっから水でビヤビヤって溶かしてもいいし、なんかちょっとさらに入り組んだ柄にしようかなと思ったら、ここからまた柄を入れてってもいいし、まあ、6色あるペンをカラフルに使っていただくのもありなんだろうし、もうほんと使い方はその人次第にめちゃめちゃ無限大です。今私だいたい人差し指よりでかいか、中指ぐらいのサイズのチップでやってるんですけども、うん、ペン先が結構細い様子が伝わるといいなと思います。ペン先はね、これちょっとこだわって細くしていただいたんですが 0.8 ミリですね。太いと爪に入んなくて描きたいものが描けなかったりしたので、ここは細く作っていただいてますので、うん、なんかなんだろう、ちょっとマリメッコじゃなくなってきた怖い感じになってきましたが、まあそういうね、ラインアートも楽しんでいただけるってことで、はい、うん、でこれねメタリックなんですよね。でメタリックでもさっき全塗りはやばいって、こういうのはやばいって言いましたが、このぐらいだったら全然平気ですよ。ラインアート、端から端までとかじゃないので、こういうアートだったら全然そのまま気にせず、うん、先端から剥ぎやすくなんないかなとか思わずに、安心してサロンワークで使ってください。でもだいぶこの激しいですねアートのこのテイストの変化が強め。一回トップ塗っときます。トップ塗るとメタリック感がより出ます。そういえばメタリックペンだったみたいなミラーパウダーをこする代わりに
こういうペンを使うのも一つありですよね。はい、なんか何の柄だろうこれ。線入れすぎましたね。うん、そんなこんなで。じゃあ今日は、よいしょ。ちなみにこれが前回ちらっとお見せしたニュアンスアート、ニュアンスアートで、まあ、本当こういうアートと合わせていくとめちゃめちゃ可愛い気がします。はい、まあ、あとアレンジはもうその人次第で自由に楽しんでいただければと思います。うん、でマットコートバージョンだとこうなりますよ。右マット、左がツヤあり。なのでもう本当好みです。はい、ということで今日は、ツーウェイメタリックアートペンの遊び方その2でした。はい、また何か楽しいアートできそうだったらインスタライブで、ご紹介していきたいと思います。こちらはですね WSPT ジャパンさんの方で、6色セット展開になってます。で、表裏あるタイプになってまして、これね会員登録ぜひしてください。会員登録していただくと会員価格で表示されますので、会員と価格だと2500円です。6本セットで。なので、だいぶお安くなりますので、ぜひ皆さん会員登録してみてください。マシンのビットとかね、めちゃめちゃありますので、ぜひ他のグッズも見ていただければと思います。今日は、メタリックアートペンのにじみ編にじみアート編ということで、はい。はい、徳永先生ありがとうございます。今日はねライブ保存します。はい、はい、ぜひ皆さん、メタリックアートペン使ってデザイン作られたら WSPT ジャパンさんのタグつけていただくと、私も見に行きますのではい、では皆さんありがとうございました。ご購入先わからない方は私のストーリーの方に、リンクを貼っておりますので、そちらからぜひ飛んでください。はい、ありがとうございます。